はい、どうも、ケキルです。今日ですね、ウニクポスト9 2022体験版やっていきましょう。今回はね、1976年で2012年、まあ、追加された2つ、これは終わりました。もう1年間やって動画上げてあります。気になる方は見てもらえたらなと思います。で、2023年未来スタート、これも終わりました。これも動画上げてます。で、次はね、まあ、ちょっとここから選びたいんですが、1984年スタートはね、2021でがっつりやったんですよ。3週やりました。なんで、まあこれはもういいっすかね。で、1991年は2020の時が91年スタートだったんですよ。でもこれもね、2週やったので、まあここもいいっすかね。選んだのはね、シャコグレードと、1週目がシャコグレードだったかな。で、2週目が、レオダーバン、菊花賞の、菊花賞取ってるレオダーバン。で、今回ね、98か2005行きたいんですよ。どっちにするかな。まあ、98にするか。これね、2021の体験版の時にやったよね。キングヘイロー確か選んだと思います。ヒンバは何いましたかね、ちょっと覚えてないんですよね。まあほとんどやってないんですよ、ここは。はい、じゃあ98年いきましょう。女帝エアグルーヴが君臨する1998年、最高の輝きを放つ若駒たちが巡り合い激突する。王道スペシャルウィーク、足毛の逃亡者セイウンスカイ、栗色の怪物グラスワンダー、奇跡のクロスエルコンドルパサー、そして待ち受ける王者たち。今、新たな戦いの幕が上がる。まあこの世代良すぎるよね。黄金世代、まあ最強世代。あ、いつもの桜コスね。 OK、 とりあえずまあこの辺はもうサクサクと決めちゃいましょう。スペシャル史実で OK。 まあ適当に引き継いで、牧場施設はいらないです。まあシリーズのボーナスとかもいいですね。はい、とりあえずこれで OK。 まあここもいいかな。あ、桜スターとかね。はい、まあこの辺は出したいね。あ、北東ベガね。まあこれ保護したいよね。車台ソフィア、ファッシングショット、まあいい馬並んでますね。まあとりあえず OK。 まあいつも通りですね。はい、これで OK。 まあここも OK です。まあとりあえず3歳ちょっと確認したよね、何もらえるか。まあ今回の新章、振り返り目はこれで OK。 まあ今回もキングヘイローはもらえるかな。まあ多分そこは変えないですよね。これは一緒やね。ああ、やっぱ一緒っすね。はい、 OK。まあまずはボバからかな。ちょっと見ますか。ヒンバはね、ちょっと一等も覚えてないので。ああ、やっぱりキングヘイローか。エモシオンね。エモシオンか。まあ、いつもね、母、アドラーブルを、俺、まあ、所有、いつもてかまあ、所有すること多いんすよ。まあなので、エモーションは手に入ってるんですが、まあがっつり使ったことはないですね。ここは何おった？ああ、ボールドエンペラーか。まあここは変わってないね。
あ、名称王道もいいね、結構。タイサーゲイン。まあ、これも、重賞取ってますからね。なるほど。まあ、キングヘイローか、まあ、名称王道かのどっちかかな、ボバは。まあ、とりあえず、牝馬チェックしようか。ああ、笑顔見せてか。まあ、保護したいよね。笑顔見せて。ああ、でも、ロンドンブリッジくれるんか。ロンドンブリッジはね、奇跡につながるんすよ。ロンドンブリッジくれるの、これめちゃくちゃいいね。あ、そう。ダイワエルシエロもいますし。これも強いですからね。そう、ここっすね。ブリッツフィナーレから、まあ、奇跡が誕生なんですよ。いや、これ相当得やけどね。ロンドンブリッジは。え、めっちゃいいのくれるね。まあ、グレターロンドンとかもいいよね。グレタロンドンもね、結構まあ連勝してましたよね。あ、名馬レースで見るか。まあ、ダイワエルシエロが手に入って。グレタロンドンね。これちょっと良すぎるな。ロンドンブリッジやな、これ。まあ、キングエロもいいんですが、まあ、こっちかな。引き継ぎなしでやるなら、まあ、俺はロンドンブリッジ選びますね。このメンバーだったら。まあ、ただ今回は、まあ、ちょっと笑顔見せてにしとこうか。まあ、まだね、まあ、史実どれ使うか。っていうのは決めてないです。まあ、スタートは1976年、難易度はスペシャル、これはもう確定です。まあ、あとはね、お守りがまあどんだけ手に入るかなんですよね。まあ、そんなね、お守り稼げ稼げみたいな感じでプレイはしないです。金のお守り1個と5億。これありがたいよね。まあ、ちょっと98年の洋服とか確認したいね。まあ、金のお守りを、まあ、どれに使うか、ちょっと見たいよね。まあ、とりあえず、ネクストでガンガン進めていきましょう。まあ、この最強世代。まあ、ここ楽しもうよ。まあ、牝馬選んだので、まあ、戦うのは、ファレノプシスとかやね。ファレノプシスはね、二次札なんですが、まあ、子が優秀で二次札になってるんですよ。まあ、ファレノプシス自体も、まあ、結構優秀なんですけどね。能力的には銀札です。銀札くらい。まあ、変わってなければ、エルコンが二次札で、グラスワンダーが金。あ、エルコンは変わってなかったね。エルコンは二次で、グラスワンダーが金。で、スペシャルウィーク金。戦術界金。って感じかな。はい。まあ、どんどん進めていきましょう。ファレノプシス。2は勝てないっす。まあ、ここはファレノプシス。圧倒的でしょう。あ、この辺増えたんでしたね。まくりとかさ。最高峰。これね。まくり。まあ、この辺の作戦はどうなんでしょうね。まくり差し。
それ協定やろ。まあまくりもいいけどね、まあやっぱまくり差しが一番好きかな。協定は、はい、 OK。 まあ3月だったらローテ決めることできるので、まあ、そこでちょっと決めていきたいですね。ファレノフプシスはまあ避けてっていう感じですかね。はい、これ今回追加になった勇士の絆。まあ、まだこの体験版しかさ、まあ、やってないんですが、まあ、いい感じに変わったよね。なんか正当進化みたいな感じでね。まあ、優秀の絆とかがね、まあ、どんな感じかちょっとまだ、よくわかんないんですが。あとね、公式のツイッターで、オート進行が早くなるんかな？なんか出てたんですよ。あれいいね。オート進行早いのは助かるね。黒田はね、まだ若いやろ。とね、ここどうしようかな。的場さんで行こうかな。いや、ちょっと見てからやね。いや、ファレノプシスは避けたいんですよ。ファレノプシスは避けて、まあ、勝てそうなところ行きたいね。あ、エリモエクセルか。エリモエクセルは無理っすね。あ、じゃあ、桜花賞とかはもうあれやね。エリモエクセルとファレノプシスの、まあ、ワンツーかな。大花賞はまあ厳しいんですが、一応登録しとく。とりあえず騎手はね、まともさんでいこう。はい、じゃあ進めましょう。どんどん行こう。まあでも1976年スタートとかからね、やるなら、この年はチャンスやね。牝馬は。ファレノプシスでエリモエクセルですよね。まあ取りやすいね。まあボバはちょっときついけどね。スペシャルウィーク、まあセウンスカイいるので。まあちょっとというか、まあ結構きついね。全体で見ても結構きついね。笑顔見せて一番人気。まあこれメンバー的にいけると思うんですけどね。A 大クイーン先頭、差を広げにかかります。残り 200m を通過して、先頭は依然として A 大クイーン。あー、ちょっと苦しい。2着この手応えはどうか。あ、最後来たね。よし、 OK、 勝ちました。まあ史実は分かりやすいよね。まあ、史実使うときはね、まあ、大体こいつ勝てないってのあるんですよ。まあ、それは避けて、まあ、ローテ組んでいく。まあ、しっかり組んでいけばね。まあ、活躍できる馬多いんですよね。まあ、もちろん、難易度でね、まあ、これかなり変わってくるんですが。まあこの難易度スペシャルはね、もう勝てない馬もうどんだけやっても勝てないですからね。SP ぶっこんでも厳しいし。なんでこの難易度スペシャル、まあ自家製産馬で戦っていくとは楽しいんですよね。自家製産馬だったらもうどれにでも勝てますよ。あ、繁殖牝馬ね。さあ、何くれるんすかね。お、
アドラフルくれるんすね。まあでもね、もうエモションは誕生しちゃってるので、まあちょっと他は見たいっすね。あー、テーモオーロラね。これは？あ、桜千歳よね。いいね。今が98年なので、あ、でも今年桜メガ誕生っすね。で、桜メガからこの辺が来るので、まあ、そうやね。桜クレア結構いいね。まあ、小出しもいいかもしれないですね。桜クレア。まあ、使ったことないんですが。はい。まあ。OK。桜クレアでとりあえず行きましょう。はい、桜メガ誕生。で、体験版ボーナス。で、金1枚は引き継ぎなしで持ってるので、ちょっと確認したいよね、ヨークを。タキオン、欲しい。まあ、タキオンね。そして、オリエンタルアート。まあ、これね、二字札なのは、子が優秀なんですよ。ドリームジャーニーと、オルフェーブルがいます。上海ジェル。これあれスーパーホースのやつかな、多分。多分これはスーパーホースだと思います。なんでこれが虹なんだろうっていうのは、まあ大体スーパーホースがいるんですよ。インディスユニゾン。なんかこれ見たことあるな。これ何やったかな？インディスユニゾン。なんか見たことあるよ、これ。なんか最近の馬じゃない？これ。ここはまあ98円なんですが。あ、ちょ、これで見れるやん。これで見れるやん。あ、クロノジェネシス。いや、クロノロジストで見ればもうすぐわかるんですけどね、クロノジェネシスって。あ、これね、まあ、ノームコアもいて、まあ、結構得に見えるじゃないですか、ノームコア、クロノジェネシス手に入って。ただね、今、ここ1998年ですからね、ちょっと遠いんですよ、誕生までが。だここで金1枚使うのはもったいないですね。まだね、後で買えばいいです。とりあえず今はもう即戦力。即戦力狙いで買った方がいい。まあ、マンハッタンカフェもまあいいっすけどね。まあでも1歳からちょっと選びたいよね。まあ距離適正はまあ使いやすいね。マンハッタンカフェは使いやすいですね。まあ長いところも行けるので。これは？あ、アドマイアムーンか。アドマイアムーンは、まあ、強いんですが、あの、競りに出てくるんですよ。で、まあ、これは買う必要ないね。まあ、これを牝馬で使いたいってなったら買った方がいいんですが。スプリングチケット。あ、カズミハルコマね。まあ、これはカレンちゃんとかね。ダンシングサンデー。まあ、ダンシングサンデー、これを金札で買うのはちょっともったいないけどね。まあ、ダンシングキーは、
まあ、ウイニングポストの中で本当上位に使いやすいですね。まあ、実際の話でもダンシングキーは本当に優秀ですからね。エアダブリンとかダンスパートナー、あとはねダンスインザダークとダンスインザムードもねいますし、だダンシングキーはめちゃくちゃもう優秀やね。ダンシングサンデーはまあこんな感じね。まあ大体スーパーホースが出てくるパターンあるよね。ダークレジェンド、マイビビアンはサムソンやろ、名称サムソン。オータムブリーズ、あーチュアビザードね。あーここもいいね。あでもこれもね、あのさっきのクロノジェネシスと一緒っすね。これまだここじゃなくていい、買うのはね。これあっとるよね、名称サムソンね。いや名称サムソンさ、3冠取ってほしかったよね。菊花賞負けたんですよ。菊花賞大逃げかましてきたからね。アドマイアメインが。まあでもあれ良かったよね。いい逃げだったよね。まあ決まんなかったんですけどね、その逃げは。まあ金はこんな感じか。アグネスフライトね。まあでもこの辺使うならね、もう母から持っときたいよね。で、加熱フルーム。まあこれもね、1976年からやるなら、このロジータを抑えたいですね。ロジータを抑えれば、この加熱フルーム。まあこれ銀札なんですが、これダート走れるんですよ。まあロジータでもダート走れます。強いです。その時代だったらなかなか強いです、ロジータは。まあほぼ負けないくらい強いね。で、まあ加熱フルーム。まあこれが手に入って、で、あとね、これ。これあの、シスターソノの子なんですが、このレギュラーメンバーっていうのが。このシスターソノが、ロジータの子なんですよ。だからロジータ買っとけば、加熱フルーブ手に入って、で、まあシスターソノが手に入って、そっからレギュラーメンバーも手に入るので、ここ手に入ります。あとね、史実で言うと、イブキガバメントっていうのがいるんですが、それも手に入るので、で、ロジータ銀札なんですよ。まあ、ちょっと変わってなければいいけどね。まあ多分勝てないと思うんですけどね。銀札1枚でまあこんだけ手に入る。まあお得やね。で、ローズバード、バラ一族。まあ1周目所有する予定です。まあロゼからを所有する予定。鶴丸ボーイも結構いいけどね。あ、1歳でね、まあ3冠狙うならエアシャカールかな。まあこれが近いね。ダービーは取ってないですけどね。ダービーはフライトが取ってるので。ただ、サツキと菊花賞はエアシャカールが取ってるんですよ。で、まあ3冠狙うならこいつはね。ただ、引き継ぎなしだと銀札がないよね。あっと、あっそうやね、ヒンバは、ヒンバどれだ、どの世代ヒンバおらんやん。ヒンバどれだこれ。あ、チアーズグレイスか。これが大菓子を取って、で、シルクプリマドンナ。これがオークス取って、あ、で、ティコティコタックスね。これが周華賞取ってか。
あ、ここもね、もう大チャンスやね。自家製サンバ大チャンス。まあ取りやすいですね、この世代も。これどっちも取りやすいね。まあ A 社カルとかもね、結構強いんですが、まあどっちも取りやすい。この年はチャンスですね。まあ同歩だったらミラクルオペラとか欲しいけどね。いやでも1枚しかなかったらミラクルオペラに使うのはもったいないか。まあ98年からやってるなら、まあとりあえず牝馬1枚を押さえておきたいか。でまあ金札はねちょっと難しいね。まあ温存でもいいっすね。ここね、温存でもいいっすよね。はい、行きましょう。桜舞う可憐な戦い、連戦連勝、ハーフのスナイパー2歳以上。まあこの辺はね、あの海外のセールにいい馬来るんですよ。だからそこを買ってで、まあ、お守りを温存してっていうのでもいいよね。おお、桜地蘇生か。あー、ザグレブがいいっすね。まあ、ウイチケもいいけどね。待機ブリザード走り方かっこいいからね。はい、オッケー。今年のセールだと、まあそこまで進めてね、あのセール確認すればいいんですが、ちょっと確認してみる。あ、ポイント気分とか使いたいな。あ、さっきもいいね。デジタル。あ、ここか。じゃあ、アグネスデジタルと、AC プレストンと、あ、これですね。下にいますね。と、タップダンスチが、あの、セールに来ます。この年は。ここっすね。まあ、どれを選ぶか。まあ、一周目だとちょっと金きついっすけどね。まあ、一頭選ぶなら、まあ、長く戦えるタップダンスチーか、8歳までいけます。タップダンスチーは。で、特性も結構いいんですよ。使いやすくて。まあ、それかデジタルっすかね。芝ダート走れて、ただ距離適正はね、2400は厳しいので、まあ、1600から2000とかっすね。で、海外遠征持ち。まあ、AC プレストンもいいんすけどね。海外遠征持ってて。まあ、でもどっちかかな。引き継ぎなしなら、タップダンスチー所有して、まあ、長く稼がせるっていうのはありっすよね。あと、じゃあ、イーグルカフェも来るね。そう、この年めちゃくちゃいいんすよね。イーグルカフェは銀フラです。これ。これも来ます。これも芝ダート走れるので、これもかなり使いやすいです。で、ちょっとここ良すぎるよね。で、お守りまあ温存でもいけるね。こうなんか買えばね、ここね。ガリレオ欲しいね。まあこの辺もいいしね。
まあまたちょっと海外はさ、何所有するか迷いますね。会えるしろ。はい、まあとりあえずいいっすかね。行きましょう、進めましょう。まあファレノプシス、エリモエクセルで決まりだと思います。これはロンドンブリッジ先頭、しかしその差はわずか、粘り込めるか、エアデジャブ。まあもうちょっと後になれば、まあ海外の競りでさ、シンボリクリスエスとかも買えますし、国内だったらヒシミラクルとかね。ファレノプシス強かったですね。はい、でエリモエクセル、まあ予想通り完勝です。束を寄せ付けない圧倒的な強さです。またちょっと寄り道してたら結構いい時間来ましたね全然進んでね。まあでも確認大事ですからね。まあ今回この辺までですかね。で98円の続きはね、ちょっとやるか分かんないです。まあとりあえず2005年のまあ最初もうちょっと確認したいので、まあ次は2005年ですかね。はい、ということで今回ここまで、ご視聴ありがとうございました。